母性の光、絆の眼差し、ピエール・オーギュスト・ルノワール、ガブリエルとジャンをめぐって、1895年から96年にかけて制作されたピエール・オーギュスト・ルノワールのガブリエルとジャンは、一見すれば家庭的で親密な情景を描いた商品に過ぎないかのように見える。しかし、その柔らかな光と輪郭の内に込められた視線の交差、繊細に調和する人物と背景との関係、そしてルノワール芸術の本質を語る上で決して欠かすことのできないモチーフの出現、すなわち家族、女性性、遊戯、そして装飾性のすべてが、この一枚に凝縮されている。本校では、2025年三菱一号館美術館にて開催された展覧会、ルノワール×セザンヌモダンを開いた二人の巨匠にも出展されたこの作品に注目し、ルノワール後期の代表作の一つとして、時代背景や画家の生活、そして表現上の特質に即して多角的に考察を試みたい。家族の肖像画としての機能と詩的領域の美化。ガブリエルとジャンに書かれているのは、ルノワールの次男ジャン・ルノワール後の映画監督と、その恩場であり後に多くの作品でモデルを務めることになるガブリエル・ルナールである。ガブリエルはジャンの誕生直前からルノワール家に住み込み、事実上の家族として迎え入れられた存在であった。本作品はまさに、そんな内輪の関係性を温かく描いた作品であり、当時のルノワールの芸術が公共性から私的親密性へと重心を移していく兆しを如実に示している。特に注目すべきは、画家が家族の情景を単なる詩的記録としてではなく、普遍的な美と情感の対象として昇華させている点である。これは印象派の瞬間の視覚から脱却し、古典的構成と装飾的調和を追求していたルノワールの姿勢と深く結びついている。つまり、彼にとって家族とは、単に生活の対象ではなく、芸術の再構築を支える美の母体だったのである。ガブリエルという存在モデル、家政婦、そして芸術の女神。ガブリエル・ルナールの存在は、単なる恩場という枠を超えて、ルノワール芸術の変遷を語る上で欠かせない。彼女は後に多くの作品、特に裸体画のモデルとして登場し、ルノワールが描く女性美の理想像の具体化に大きく寄与した。しかし、ガブリエルとジャンにおけるガブリエル像は、まだ聖なる裸婦としての役割を担う前のものであり、あくまで優しさと保護の象徴として、母性に満ちた姿で描かれている。その顔立ちは繊細な筆致で捉えられ、かすかに微笑む口元や落ち着いた目元には、恩場というよりもむしろ母親のような安堵感が漂っている。この時期、妻アリーヌは体調を崩すことも多く、家庭の中心的な役割をガブリエルが担っていたことを考慮すれば、彼女の存在は家族をつなぐ静かな柱であり、芸術的なインスピレーションの源泉でもあったと言えるだろう。光の中の親密さ、絵画空間の構成と視線の操作。この作品を見る者はまず、キャンバスの中央に配置された二人の人物に目を奪われる。ジャンの無垢な視線とガブリエルの柔らかい表情は、あたかも観客に語りかけるような親密さを持って迫ってくる。特筆すべきは、その周囲を包む環境描写が極めて簡略化され、輪郭をほとんど描かずに色彩のグラデーションによって雰囲気を醸成している点である。前景の茶色い塊のようなテーブルや、背景のタペストリー、さらにはおもちゃの羊飼いや牛までもが、まるで光の中に浮かぶ幻影のように扱われている。これはルノワールが晩年に好んだ技法であり、物の実体を描くのではなく、見えるものの曖昧さを通して感覚を表現するという、装飾性と象徴性を融合したアプローチである。このような描写の中で、人物の輪郭だけが際立ち、観者の視線をそこへ集中させる効果を生んでいる。これは単なる視覚的演出ではなく、ルノワールが目指した人間の中心性、すなわち自然や道具よりも、あくまで人間の表情や関係性が最も尊いという信念の表れと捉えることもできる。子供というテーマ。ルノワールのユートピア的幻想。ルノワールが多くの作品で子供を描いたことはよく知られている。彼にとって子供とは、無垢と希望、生命の喜びの象徴であり、日常の憂いから解き放たれた自由の化身でもあった。ガブリエルとジャンもまたその系譜に属する作品であり、ジャンの幼い眼差しと小さな手の動きには、時代や言語を超えた普遍的な愛らしさが宿っている。
ここでのジャンは物語の主人公というよりもガブリエルとの関係性によって生かされた存在である。その視線は鑑賞者を見ているようでいて、同時にガブリエルへも向けられ、さらにはおもちゃへと導かれる。こうした視線の連鎖が絵画全体に柔らかなリズムをもたらし、見る者を無意識のうちに作品内部へと誘う。このように、ルノワールにおける子供は、ただの家族の一員ではなく、世界の祝福と希望を具現化した存在として書かれている。それはルノワールの自然観や人間観の根底にある楽天主義的世界像ともつながっており、同時代のセザンヌやゴーギャンの内省的、あるいは象徴的な表現とは対照的である。静けさの中の革新セザンヌとの対比において本作品が2025年のルノワール×セザンヌ展で取り上げられた意義は、ルノワールの詩的世界とセザンヌの構成世界の対比にある。セザンヌは見ることの構造を問い続けた画家であり、彼の作品は一見すると静けさに満ちていながら、内在する形式的緊張感によって構築されている。一方、ルノワールのガブリエルとジャンは、形式を曖昧にし、絵の具の柔らかな筆致と色の混ざり合いによって、あたかも絵画が呼吸しているかのような印象を与える。ここには構築性ではなく、関係性があり、計算ではなく、官能がある。ガブリエルとジャンが交わす無言のやりとり、視線のぬくもり、空気の濃度の変化までもが、色彩のうねりとして書かれているのだ。このような非構造的親密性は、セザンヌの理知的な探求と対象をなすものでありながら、どちらも近代絵画の基礎を築いたという意味では、深い親和性を有している。まさに、この展覧会の企画意図に沿って、両者の差異と共鳴が明確に示された瞬間でもあった。結語絵画という名の時間装置、ガブリエルとジャンは、ただ家庭の一場面を描いただけの作品ではない。それはルノワールが築いた人間愛と女性性、家族というテーマの一つの到達点であり、静かな日常の中に永遠の時間を閉じ込めた絵画という名の時間装置である。繊細な顔立ちと柔らかな視線が織りなすこの一枚の画面は、感謝に語りかける。愛とは、絵画とは、人生とは、こういうものではないかと。ルノワールが晩年に向かう中で追い求めた美の本質が、ガブリエルとジャンという二人の登場人物を通して、ひときわ輝きを放っている。